とではこちらの文献について井岡が紹介します。と、まあ、文献に関する情報はこちらの通りです。で、最初にアブストラクトです。この研究はそのキーフレーズ抽出って呼ばれる研究をやってる論文なんですけど、その中でもそのドメインをこうなんか特定のやつに絞ったりとかをせずにこうでかつその品質っていうのもこう、まあ、バラバラなものを対象にした、まあ、キーフレーズ抽出について、研究している論文です。で、まあ、貢献になるところなんですけども、そのキーフレーズ抽出のためのデータセットを公開しているっていうのが、まあ、一つの貢献になってます。でそのデータセットっていうのもその専門家がこう注釈をつけたこう、まあ、比較的大規模なデータセットになっています。であとその実際にキーフレーズ抽出の、まあ、手法として新しい手法も提案していて、その検索クエリのその検索からの情報ですねを使ったじゃあ共有処理と、あとその文章の視覚的な情報をこう使用するようなモデルを開発しています。で、まあ、実際にその手法を、まあ、データを使って、まあ、評価した結果、その有効性だったりとか反過性能の向上っていうのを実証しています。で次にイントロダクションです。とそのキーフレーズの抽出の研究っていうのはここまでも行われてきてるんですけども、まあ、その抽出したキーフレーズだったりとか、まあ、その間の処理っていうのがその文章理解においてこう不可欠なものであるっていうふうにこうこの研究で述べられています。で、まあ、実際にそのキーフレーズ抽出ができることでこういろんなこう NMT のタスクっていうのがその恩恵を受けているっていうのをこうも示していました。で、ただその近年のそのキーフレーズの研究っていうのはその科学分野の文章、まあ、論文とかを対象にしたものが多くて、まあ、なんかそういうの、まあ、なんでかっていうと、まあ、その論文とかだとそのキーワードとか、まあ、そのいう、まあ、呼び方でそのキーフレーズっていうのが付与されているものが多いっていうのがまあ理由としてあります。で、まあ、なんでその研究する上での題材としてはまあこう使いやすいデータだからまあ使われているんですけど、ただその例えば論文だとその決まったこう構造で書かれているのが普通 でその論文を読む人っていうのもこうなんか科学者に限られる。で、まあ、もちろん質もまあそこそこ高いっていうのがあって、その結構そういう前提のもとでその論文ではそういうものっていうので、なんかそれに限定してこう研究を進めていくってなると、そのそれ以外の文章に対してこう全く対応できない、まあ、一般的な文章においては対応できなくて、そういう方の決まった論文だけしかこう処理できなくなってしまうっていうまあ問題があって、かつまあその実際にキーフレーズ抽出やりたいっていう時もその論文というよりかはまあもっといろんなこう文章を対応させたいっていうのがまあ一般的なこうよあの用途としてあるんで、まあ、そういうのがまあ この研究の背景にあるっていうことですね。で、これでこの今回そのそういう背景も踏まえてその新しくそのキーフレーズ抽出のためのデータセットっていうのを作成して公開しています。で、まあ、その作り方っていうのをまあ簡単にこう論文に書いてあったんですけど、まあ、具体的にはその今回はそのウェブの文章っていうのを対象にそのキーフレーズのデータセットを作っているんですけども、まあ、そのウェブの文章なんでそのまずウェブの文章を用意するところから始まるんですけど、でそれはその2018年11月から2019年2月に、検索エンジンBing でその、米国のユーザーに実際に表示されたページからそのサンプリング、7万件サンプリングしてそのウェブページでそのデータこのデータというのは構成されています。なのでそのウェブページに対してそのキーフレーズというのをこう付与していくという感じですねっていうデータになっています。で、これウェブページをこう実際にそのサンプリングして得られたものなんで、その、まあ、もちろん論文だけっていうのはまあ絶対なくて、そのニュース記事だったりとかそのビデオ関連のページだったりとか、あとそのなんていうんですかね、そういうのではなく、そのいろんなリンクをこうリンクが一回こうバーッと貼ってあるようなこうインデックスページだったりとか、こうそういう特に文章の種類っていうのは限定されていないようです。で、まあ、これはそのインターネット上に実際にあるウェブ文章っていうのがその多様であるっていうような特性っていうのもこのデータセットでこう反映されているっていうふうにありました。で、次にそのまあ文章に対してキーフレーズをこう付与していくんですけども、そのここで の, そのキーフレーズっていうのはまあこの以下の定義に従うものっていうふうになっています。で、まあ、まずそのこ
これはまあ一般的なキーフレーズの定義でもあるんですけど、そのページ文書 その本質的な意味っていうのをこう曖昧さなく捉えるようなものであるものっていう、まあ、これはまあ一般的なものなんですけど、まあ、2個目がこう、まあ、若干こうか、まあ、このまま割と一般的なんですけど、その文書中に出現するものがそのキーフレーズとして設定されるっていうのですね。であとその付与されるキーフレーズっていうのはその一般的なそのトピックを表すそのざっくりとしたものじゃないっていうものです。例えばこうスポーツっていうなんかすごいこうざっくりとしたトピックみたいなとか、まあ、政治みたいなこうそういうざっくりとしたものはこうキーフレーズには設定しないっていうのと、あとはそのキーフレーズとして設定されるのはまあ名詞句であって、その説みたいなまとまりだったら、まあ、もちろん文でもないその名詞句っていう風に限定してキーフレーズっていうのは付与されています。で、これはアノテーターですね。実際に文書にそのキーフレーズを付与した人についての説明で、まあ、付与したのはそのウェブ文書にその注釈をつけることを専門の人がこう言うみたいで、まあ、そういう注釈をつける専門の人がその訓練を受けて、訓練を受けたその従業員っていうのが注釈の付与を担当しているようです。で、プロダクションシステムっていう、これ多分専門用語かもしれないんですけど、プロダクションシステム、まあ、でその実際に付与注釈を付与するにあたっての、その従来行われてきたその標準的な慣行っていうのに従って、まあ、採用しているということで、例えばそのアノテーター2人以上いるんですけども、その混乱しないようにその定期的にこう設定を持ったりとか、あとそのあれですね、判断基準とかのその曖昧さみたいなのがあってはいけないんで、まあ、その指針をこう定期的っていうか、その必要なたびに更新するみたいなことをこう行っているようです。で、まあ、その注釈アノテーターが今回のタスクに対して、まあ、とりあえず事前にこのタスクがどれだけ難しいのかっていうのを調査しています。で今回その5人注釈者がいて、そのとりあえず、まあ、とりあえず最初なんでこうみんなとりあえず同じ50ページに対して注釈を付与する実験をしています。で、まあ、この結果っていうのは、まあ、こう注釈をまあ1つ2つ3つってこうつけていくんですけど、まあ、その中でその上位3つのキーフレーズっていうのが本当に完全に一致する倍っていうのはこの全体の 43.51% になっていて、で一方その完全一致じゃなくてそのユニグラムのこう重複で比較した時にはこうその割合が大きくなるっていう結果になっています。まあ、これどういうことかっていうと、そのあれですね、取ってくるものは合ってるけど、ただその合ってるっていうか大体は合ってるけど、ただ分割が違うっていうあれですね、違いによってその完全一致の場合が下がって 2g がちょっとそれに対して大きくなっているっていうですね、まあ、この例、まあ、この例あって、まあ、日本語だとプロテインの合成、タンパク質の合成みたいになってるんですけど、タンパク質と合成をそれぞれキーフレーズにするのか、そのタンパク質合成で一つのキーフレーズにするのかっていうのがこう結構揺れが起きてしまうと、まあ、こういう違いが、この差が大きくなるって感じですね。で、まあ、他にもその1個目のですね、唯一1個だけそのキーフレーズを取ってくる場合に比べて、2つ目3つ目って下がるにつれてこう一気にこう1つだけ取ってくる場合と2つ目1つ取ってくる場合で一気にこうガッてこう下がるっていう、まあ、これ傾向があって、まあ、これどういうことかっていうと、その注釈付与するときにその実際に選ばれたそのある人が選んだキーフレーズ自体はこうちゃんとこうキーフレーズになってるけど、ただそのいろんなキーフレーズがある中でどれを選ぶかっていうのでこうフィッチがこう起きているようです。で、まあ、これはその注釈これまあ3つってやってますけど、例えばこう10個とかなんかこう付与すれば、まあ、こう当然なんかどれ選ぶかみたいな問題なくなるんですけど、ただ10個も選ぶとすごい大変なんで、まあ、この辺はこう、まあ、こう数増やして、ただ代わりに文書数減らすか、まあ、文書数が多いけど、まあ、こういう不一致が起きるみたいな、どっちにするかみたいな問題なんですけど、まあ、今回は、まあ、まあ、今回の研究もそうですけど、まあ、今後その、まあ、なんか学習ベースで回すんだったら、まあ、多分量の方が重要だろうということで、まあ、現在のこの設計ですね、3つ持ってくる、大体3つ持ってくるということで、こういうような方針にしたっていうふうにありました。で、まあ、実際に、で、次がその実際にその、作ったデータのこうあれですね、統計的な分析をしていて、で、あれですね、
一番下に見るとこうナンバーオブユニークキーフレーズってあるんですけど、まあ、これがキーフレーズのユニーク数ですね。で、まあ、これがその他の、まあ、例えばドキュメント数とか、まあ、そういうところを比較すると、まあ、結構大きい値になっていて、まあ、これはまあつまりその共通なんかいろんな文章で共通するキーフレーズがいっぱいあるとかじゃなくて、まあ、割とこう固有のキーフレーズがこう振られているっていうような結果になっています。で、まあ、その集めた文章の、まあ、ドメインっていうのをこう、まあ、確認するためにその文章をその5000のドメインにこう分類した結果のこう上位 10個っていうのがこれになってて、で、まあ、これ見ると、まあ、一番こう、あ、これ多い順に並んでるんですけど、まあ、一番多いのがこうヘルスケアで、まあ、ただ一番多いのであってもこう 3.7% しかないっていうことで、割とこういろんなトピックがこうまんべんなくあるみたいなデータにちゃんとできている、まあ、多様な文章が集まっているということを示しています。で、次が、実際のシステムの、まあ、中身ですねを説明しています。まあ、結構この図だけでも割と分かるんで結構説明簡略化してるんですけど、まあ、最初に今単語があってエルモで、各単語のまあエンビディング作って、で、これトランスフォーマーなんでこうポジショナルエンビディング、エンコーディングして、あとこれ後で説明するんですけど、まあ、ビジュアルフィーチャー、まあ、視覚的な情報もこう入れてやって、で、それをまあですね、今回、1グラムから K グラム前の、まあ、N グラムでこう処理をしているんですけど、でその CNN にいるとウィンドウサイズ K でその、まあ、K グラムですね、でその N グラムじゃなくてその K グラムのエンビディングを作るとやってます。まあ、K 2の1つの値じゃなくて、まあ、1からこう最大なんかこう 5みたいなこう値があって、1から5までの全部をやるとですね、で、まあ、その後チャンスフォーマーで K グラム同士のその相互にどういう関係があるかみたいなことをこう扱って、で、まあ、それぞれ その N グラムを一個一個そのフィードフォワードネットワーク、これはまあ全部共通なんですけどを入れて、まあ、最終的にこうこれがキーフレーズかどうかみたいな判断をするっていう感じですね。で、まあ、学習のロスは、まあ、まあ感じなんですけど、まあ、ソフトマックスに入れて、まあ、クロスエントロピー取る、あ、正解とのクロスエントロピーを取るっていうのがまあロスになります。で、そのさっきあったビジュアルフィーチャーっていうのがご説明次するんですけど、まあ、これはまあ視覚的な情報から計算っていうかまあ得られる情報ですね。テキスト、その言語的な情報の外にある情報ですねっていうのがまあこれで、まあ、卒がその単語がその実際にそのウェブページ上でこうレンダリングされたときに、そのレンダリングじゃない、そのテキストがその、まあこれまあ、ウェブページなんで HTML で書かれてるんですけど、まあ、その単語が属するその要素のブロック要素のその高さと幅ですね、どんなこう広さのところにこう単語が書かれるのかっていう、あとまあ単語がそのページのどこに書かれるのか、上の方なのか下の方なのかみたいなですね、あとそのまあ、フォントのサイズとか、あとその文字が太字で書かれているかどうかっていう情報だったり、あとその単語っていうのがこうちょっと専門用語なんですけど、その HTML のそのドムツリーの中のその属するときに、インライン要素として書かれるのか、ブロック要素として書かれるのか、ちょっとこう専門用語なんですけど、まあ、そういう要するに単語のその属数タグの情報ですねとか、あとその単語っていうのがその HTML そのファイル のドムツリーの一番最後のリーフになっているのかどうか、途中なのかどうかっていう情報ですね、これ01なんですけどを入れてます。で、まあ実際に言うときはまあこう一つのベクトルみたいな感じにするんですけど、その、まあ、それの、まあ、情報がこれになってて、ただ今回の場合はその単語の親ブロック、一つ上のブロックも入力に入れるんで、まあ、実際はこれ ×2 になるとですね、でその、まあ、実際見るとまあ分かるんですけど、これちょっと詳しい説明はなかったんですけど、まあ多分フォントサイズはまあ当然1次元なんで1で、ブロックサイズはまあ縦幅なんで2で、まあ、1も XY で2で、こうボールドかどうかはまあ0、1なんで1で、あれですね、インラインかブロックかもそのトゥルーフォルスなんで1、1で、まあ、ドムツリーのその最後リーフにあるかどうかなんでも0、1っていう、まあ、こんな感じですね。で、今回公開されているそのオープン KP っていうものにもこの特徴量を含んだ状態、その視覚的な情報を含んだ状態で公開されているようです。で、次がですね、その検索か
から得られる情報をその学習に利用するっていうものですね。でそのこれはそのまあ結構その今回のキーフレーズ抽出とかってまあ検索に使われたりするんですけど、じゃあ逆にその検索から得られる情報を使ってその学習に利用できないかっていうふうに取り組んでて、その検索なんかこうキーフレーズ検索してこうまあ検索結果が出てきて、まあユーザーがその中の中でどれかしらを選ぶんですけど、そのクリックする情報っていうのをこうフィードバックとして、その文章のクエリは何だったの、何なのかっていう、どんな検索でそのページに来たのかっていうようなクエリ予測をっていうことをして、その強者理学習を行う。ただこう弱強者理っていうのはこうあれですね、そのクエリをっていうのは必ずしもキーフレーズじゃないっていうか、一応厳密には厳密というか、まあクエリとキーフレーズ違って、そのクエリ、そのユーザーのクリックっていうのは、まああくまでそのまあ割とこう近いかもしれないけど、まあ答えじゃないんで、なんでこう弱強者理っていうふうに多分呼んでるんだと思うんですけど、まあその弱強者理学習っていうのを行っています。あ、これはですね、事前学習として行うところですね。でまあそのまあ、これこのデータはまた別に、オープン KB とはまた別のデータになって、多分これは公開されてないと思うんですけど、そのまあドキュメントまあ1211あって、あ、そうですね、平均1211、あ、ドキュメントの長さですねが1211で、まあ全体としてはその 1.6 メガあるようなデータですね。でまあ どれがクエリかっていうのを予測するタスクっていうのをこう事前に解かせるところですね。で次に実際の実験を行った時、実験のまあ設定とかを説明します。使うのはこの OpenKP をまあそのまま使うっていう、あれですね、キーワード抽出、キーフレーズ抽出のまあ評価としても OpenKP を使うっていうのと、あとはそうですね、クエリプレディクションはこうさっきの弱強者理の方で説明したやつなんですけど、まあ、これも一応ちゃんと事前学習として使うんですけど、まあ、評価もしていてるんですけど、ただその実際の検索のクエリっていうのは結構こうノイズがあって、その案内型のクエリ、まあ、こうノイズっていいか分かんないですけど、まあ、っていうのがこうあって、こう案内型のクエリっていうのは、例えばそのなんかブックマークしてない、案内型のクエリっていうのはその行きたいページがもうあらかじめ決まってる場合ですね。なんかもうこのページに行きたいっていうのは分かった上で検索する場合みたいな感じで、まあ、例えばなんか GitHub のページブックマークしなかったけど GitHub に行きたいってなったら、まあ多分検索し出すと思うんですけど、まあそういうようなもう行き先が決まっているようなクエリですねっていうのと、あとまあ攻撃クエリ、ちょっとこれ分かんないんですけど、まあそういうようなものをこう除去しているっていうのをやっています。でまあこれもそうなんですけど、まあ、クエリ予測する上ではまあ当然その文章内にクエリがないとダメなんですけど、なんでその文章内にその N グラムとしてそのクエリが含まれているようなものだけをこう保持する、それ以外は使わないということですねっていうのをやっています。であとはその DUC2001 っていう、まあ、これまでの、あ、これはあれですね、その今回のデータとは別にその入試記事にそのキーフレーズが付与されているデータですねっていうのも使っています。まあ、これはあれですね、そのゼロショットので評価した時のその、まあ、影響を調べるみたいな、まあ、そういうためにテストセットとして使っています。で、今回の手法の、まあ、ベースラインとして、まあ、いくつか設定しちゃって、まあ、最初のこの3つは、あ、すみません、最初、あ、まあ、これはベースラインと設定していて、まあ、例えば TF ダイヒフとかテキストランクっていうのをやっています。この2つは教師なしなんで、まあ、特にその学習のデータにこう依存するみたいなことはないんで、そのまあ、手法としてはそのあれですね、ドメインに依存とかではない方法ですね。で、で一番下がその、これ見方わかんないですけど、まあ、リトアとかレトアとかわかんないですけど、まあ、これはそのラムダマートっていうそのランキング学習を使用したモデルですね。まあ、これはだからこういうモデルっていうのは、まあ、そのドメイン、あの学習とか事前の用意したデータのドメインとかに依存する手法ですね、になります。で、またそれプラスある、あのプラスにその今回、まあ、こちらもベースラインとして設定していて、これもちょっと見方わかんないですけど、こちらの2つっていう、あ、こちらはそのあれですね、そのまあ、さっきのラムダマートっていうのもまあ使うんですけど、その入力 の, その特徴量っていうのをまあ結構しっかり頑張っ、あの、まあ、しっかり選んだモデルで、まあ、実際にこの実際のシステム検索じゃなくて実際のにまあ動いているシステムですね
で、まあ、その差が、まあ、その中からそのボディ要素だけを使うものですね。なんでこうページのタイトルとかっていうとか、なんかそのメタタグでなんか指定されている情報っていうのを使わないものですね。で、まあ、一番下が、まあ、ニューラルの方法でコピー機構持つそのエンコーダーデコーダーモデルで、まあ、キーフレーズ出すっていうようなモデルですね、なっています。で、まあ、最後はこの実際に提案している手法の設定なんですけど、そのさっき N グラムこう1からなんか K までみたいなこと言ったと思うんですけど、まあ、それは最大は5にするとかですね。なんで CNN も、ユニグラムから5グラムまでのやつをこう全部用意して入力するとですね。で、あと文章の最大長っていうのを256に固定します。これトランスフォーマーなんですけど、なんでその長さっていうのを256で固定して使用するとですね、これはコピー RNA の方も同様にしているようです。で、まあ、他の細かい設定はまあここに書いてある通りですね。で、実際の結果はこちらで、まあ、最初はその、そうですね、TF-IDF をまあ見てみる、あのベースラインのところを見てみると、まあ、TF-IDF がその OpenKP のキーフレーズ抽出においてもそのクエリ速においてもこう比較、まあ、全体的にこう高い精度を出していて、まあまあ、割と強力なベースラインとしてまあ動いているという感じですね、なっています。で、その、あれですね、ランキング速のモデルを使った、まあ、手法ですねの方はその OpenKP の方ではこう高いけど、そのクエリ速の方ではこう、まあ、ちょっと低い、あの普通に TF-IDF の方が高い、まあ、そういうような傾向のある、まあ、モデルになっています。で、次テキストランクはこれあれですね、グラフベースのやつですねの方はその今回用意したデータセットだとこうなんか全体的にまあうまく動いてないようになっている、なってます。で、まあ、これもなんか理由としてはその今回用意したそのウェブテキストっていうのがそのまあ論文とかと比べてまあノイズ、まあ、比較的ノイズがノイジーで、その単語グラフ、これグラフベースなんですけど、単語グラフがこ う, うまくこの今回のデータにこうマッチしてないんじゃないかっていうふうに述べられていました。で、実際にあのこのプロドですかね、わかんないですけど、まあ、実際にその社内で実際に稼働しているこのシステムはその、まあ、他のベースラインと比べてまあ優秀なんですけど、その結構その特徴 の, そのエンジニアリングっていうのを頑張っているんで、その新しいタスクとかドメインでなんかまたやろうとした時にまたそれだけの労力がかかってしまう。で、こう、まあ、なんでこういろんなこうドメインで適用できるみたいなっていうものではないんで、ちょっとその辺がまあデメリットとしてあって、あとまあクエリ速の方を見ると、まあ、そんな特別高いわけじゃなくて、まあ、普通に TF-IDF の方が高いような結果になっているんで、まあ、そのクエリ速にはこうこれを直接そのまま適用してもまあうまくは動かないっていうことですね。あとそのプロットのそのカッコボディっていうのもあるんですけども、これボディしか使わないんで、要するにメタあのヘッド要素を使わないってことなんで、そのタイトル情報とかがない状態で実験するとこうガンと下がってしまうんで、こう結構タイトルの情報にこう依存した、まあ、手法に なってしまっていて、まあ、そういうところもまあ問題になっているっていう感じの結果ですね。で、まあ、この中でそのベースラインとして唯一 そのニューラルモデルであるそのコピー RNN っていうのは、まあ、アット3とか、あ、要するにあれですね、プレッション、あ、先生これ P とあるプレッション2コールですね。で、その3つとか5個と出したときはこう高性能だけど、まあ、1個のときはちょっとこう、まあ、あんまり高くないっていう感じですね。で、まあ、コピー RNN のその問題として、そのあのこの文書構造っていうのが、まあ、当然文書、まあ、文書なんで文書構造があるんですけど、それをその特にこう捉えるわけじゃなくて、単なる単語系列としてこう処理しているのが、まあ、こう結構そのキーフレーズの問題解くにあたってはこう理想的ではない方法なんじゃないかっていうふうに述べられていました。で、まあ、最後はこう提案手法なんですけど、まあ、提案手法っていうのは、まあ、他の手法と比べて、まあ、どの場合でも常にこう優秀な結果になっていて、まあ、その今回の改善っていうのが、まあ、特定の場合においてのみじゃなくて、こういろんなタスク、あの今回両方のタスクで活動、2つの評価において、でかつ深さ、あれですね、いくつ、135のどれにおいてもこう優秀になる、要するにこの頑健な改善が見られる手法っていうふうに述べられていました。で、まあ、次が今回の提案書の、まあ、どこが特にあの各ユニット各コンポーネントのどこがこう有効に働いているかっていう実験をしてて、まあ、例えばその今回の章だとイルモを使っているんですけど、まあ、イルモを使わずに普通にワードピースのを、まあ、トークンとしてこうエンビニング使う場合と、まあ、にこう置き換えて、まあ、そのイルモの効果を見るっていう感じでやってて、まあ、まあ見てみると結構そのイルモを使わずにやるとこうガンってこう性能が下がるっていう感じで、まあ、
キーフレーズつのいて、まあ、そういう文脈を考慮したようなエンビディングがこう必要になっているっていうふうになりました。であとまあこれトランスフォーマーっていうもこうトランスフォーマー使わない場合とまあ比較してるんですけど、まあ、これも特にクエリの予測においてはその大きく貢献しているっていうふうになってます。ただその一方でポジションエンビディングに関してはそのあんまりこう違いがないっていうか、まあ、そんなにこう変化がないっていうふうになってて、まあ、要するにあんまり役に立ってないってことなんですけど、まあ、これは何でかっていうのもこの目で出て、そのウェブページっていうのが、あ、先生、一つの文テキストをこう処理するんだったら、まあ、一時が重要だけど、そのウェブページっていうのは、まあ、いくつものこうテキストのこう系列でできてるんで、まあ、そういう場合においてはそのそういうポジションのエンビディングの情報っていうのがこうあま、特に使う情報として必要がないじゃないかっていうふうに述べていました。で、まあ、最後はあれですね、ビジュアルの情報と、まあ、プレートレーニングですね。まあ、これどっちもその言語理解っていうかその言語を理解するっていうのを超えてその実際の見た目とか、まあ、検索の情報を使って、まあ、やるっていうような2つもそういうまあ情報を使っているものなんですけども、まあ、どっちにおいてもその、まあ、スコアに貢献しているっていうことで、まあ、言語の情報だけじゃなくてこういうビジュアルな情報とかも使うことでこうよりこうスコアが大きく上がるっていうふうにこう述べられていました。で、まあ、こうまとめると、まあ、ELMを使ってまあ言語理解、あの今回の章だと ELMO でその一般的な言語理解のこうスコアを上げて、で、それとプラスその言語理解とのまあ対になるその視覚的な特徴とか検索の情報っていうのがその、今回使ったような現実のウェブ文章をモデリングする上ではその有効なその情報になっているっていうふうにこう最終的にまとめられていました。で、あとですね、反過性能を調べるっていうのもやっていて、まあ、今回その学習に使ってない DUC2001 のデータでもこう評価しています。これさっきお勧めしたようにニュースの記事ですねっていうのをやっています。で、これ他のと、まあ、条件を合わせるためにその視覚的情報とか事前学習っていうのはこうやっていないモデルで実験しています。で、まあ、見てみると、まあ、T5 ディフが、まあ、あのベースラインだとこう高くなっていて、そのベースラインを超えられるかっていう、まあ、問題なんですけど、まあ、コピー NN とかこう結構下がってしまってて、その、まあ、結構その学習外のデータには弱いモデルになってしまっているっていう感じですね。に対してその今回の提案している手法っていうのはそのオープンドメインドキュメントあれですね、その、まあ、学習データがこうオープンドメインのドキュメントであってもその低下せずに、TF-IDF も高いスコアが得られているこう唯一のニューラルの手法になっているというような結果になっています。で、まあ、実際のこうこれ実例なんですけども、まあ、見てみるとその、この赤の部分っていうのがそのあれですね、視覚情報を使わずにこう抽出を込めた時の結果になっていて、緑っていうのがそのさっきの視覚情報ですね、どこに書かれているかとか、どこっていうか、あ、まあそうですね、ウェブページのどこに描画されているかとか、こう太字になっているとか文字が大きいみたいな情報を使った時の結果ですね。でその今回だとそこの緑になっている部分っていうのが正解でなっているんで、まあ、ちゃんとこう視覚特徴的な特徴を使うことでこう正解に なっている、使わなかったら間違えてしまうような例ってことですね、になっているって感じですね。でこうテキストのだけの情報を使うと、まああれですね、ウェブページ上の、まあ、割と文章の先頭の方になるからこういうとこが出てきやすくなってしまう。でかつこう、まあ、書いてる情報っていうのも、まあ、この商品に対する、まあ、オントロジー的なこう役割ですねのキーワードみたいなのがこう出てきてて、まあ、選びそうになるんだけど、ちゃんと視覚情報を使うと、いやでもこっちの方が重要だろうみたいな感じの判断ができるようになっているっていうような例になっています。で、最後コンクルージョンです。この研究ではその今後のキーフレーズ抽出の研究を促進するためのデータセットとしてオープン KP を公開しています。でその検索ベースのジャック教者り、まあ、クイックの情報を使うジャック教者りと、あと視覚情報を両方使ってその現実のその文章、まあ、今回文章だったんですけど、まあ、多くをモデル化する提案手法っていうのを開発しました。で、そのモデルの改善っていうのはこうドメインとか手法あの評価によらずこう頑健なものであることを実証しました。であとこれは今後のフューチャーワークなんですけど、まあ、そのオープン KP をまあさらに拡張してするっていうのと、あとこの実際にキーフレーズ抽出の後の仮のタスク
接続っていうのをこう予定しているそうです。と以上で終わります。